再びやってまいりました。クレセントアイランド。今日はリベンジで。SD カード。SD カードだけを取りたい。ミニ3プロはもう諦めました。SD カードで前撮った劇的な映像をなんとか確保したいと、そういう感じで。到着しました。トリさんのトリックですよね。あの辺だよね。多分落としたのはあの辺だと思う。本日、これまず前回のあのフライトのそれがこういう感じなんですね。ちょっと再生してみると、マスターショットでこう行ってここで止まっちゃったんですよね。それを今Google マップで今この青い点ここに我々がいて無理やりハートマークでハートマークじゃねえんだよこれ一応プロットしましたこの辺今からこれ捜索に行くんですが今日の必殺技じゃじゃんこれですこれはなんと3メーター伸びるっていうそういう触れ込みなんでちょっと今3メーター伸ばしてみましょう。じゃん。これがこれさえあればこの柿の実ぐらいだったらこれなんとかできるな。この辺にドローンが引っかかってるんだったらこれでなんとかできると思うんだけどね。さてこの3メーターで足りるとこにあるかこれをあそこにタモ職人がいますえいえいそう上俺が上でガサガサってやって下でタモで受けてもらうこの連携を今日は目指したいと思いますそれでは交互期待え歩いてる人いるハードだね。本当だね。これを外れればいいんだな。こっちに長い縁だったらやっぱ来ちゃうもんね。そう。だからこの山の急なんだよここが。ここがこんな急じゃなきゃよかったんだよ。そうだね。急だよここ。で低く回しちゃったっていうのがね。あるよでも。あの辺を中心にこういっちゃったんだよ。あったどこにここれ見てさっきちょっとだけ見える見えないよいやちょっと待ってこれそのままそこから海に落ちるからねドローンの前に命優先で命優先だけどあったよあなんか光ってるよ光ってるでしょモーターのところそうあったマジかよあった怖っそんなちょっと待ってほら見てあったやったよこれさこの飛ぶよ電池買ったら本当だよこれ飛びそうだよ無傷だよあペラこれペラがちょっとそんなの大丈夫そんなの爪切れ木やほぼ無傷だよだからそこに刺さってああ SD もちゃんとあるはあやったねもう泣いていいですか泣いてももう涙30分流していいこれどういうあほらちゃんとND までついてるそれちょっとND もちゃんと帰ってきただってさ無傷じゃんだってさこう刺さってたよね斜めに、うん、でモーターが今さひっくり返ってた、うん、だからそれでそこのモーターのシルバーとかさピカッと光って見えたでしょ、うん、待ってたんですよここが見えた待ってたんですよありがとうやりましたよもうまず今の率直なお気持ちをもうとにかく嬉しい嬉しいもうしかもほら見て雨も降ってなかったから、うん、トイさんさもう言ってることが違うんだけど俺は SD カード拾ってその機体はそこから捨てる帰るって言ってたのがさ捨てはしないけどこれだって部品取りすりゃいいじゃんって言ってるのにそんなもんいらない俺にはもう2号機あるって言ったのがさこの喜びを見てください皆さん
ありがとう大家さん、これ大家さんのおかげだよ、うん、でもやっぱり関係ないね、ケンさんも自分で見つけて、うん、大家さんも自分で見つけて、やっぱり2人で行ってもオーナーだからね、オーナーが見つけるね、これなんかあるね、そういうものなんですよ、そういうものなんですよ、これ電源入るかどうかやってみようか、あちゃんと生きてるよ、うん、ほら見て、初ロストで泣いた鳥さんがここでもうこんなに嬉しそうな顔、ありがとう、見てください、最高で、無傷だよこれマジで、ほら電源入る、だって雨降ってないもん、うん、いいのこれの、ちょうだいよそれに、俺に、あ電源入らないかも、ほら見て、うん、あ電源入らなくしてあるとかそんなことないのかな、あるかもよ、ねえもしかしたら登録抹消されてね、確かにでも電池はあるんだよ、でもソフトウェア的にそれできる、そうだね、ハードまずハードで電源オンしなきゃいけないよね、うんうんうん、ほら長押ししてもダメだ、やっぱり壊れてるのかもしれないね、ちょっとあとで電池変えてみよう、いやーありがとうございます、アップでもうこのこれはね貴重なデータ入ってるって言って、実際に見たらクソみたいなデータだったって、ね、後で見たら感動すると思うよ、うん、この真っ青な海をバックにこのトイさんの感動はね、ありがとう本当に皆さん、ありがとう、よかったですね、ロストして、これロストしなきゃ味わえない感動、いや本当そうだよ、いやこんな嬉しいことないよ、あった、ああこれ見て、これこの間はさあそこから俺登ってきたんだよ、それで4分の1登ってもう無理と思った、やっぱりそれはあの探検部でもやらない、やらないね、今日はもう向こうを回って、うん、だってこの藪をさ、うん、この藪を全部抜けるっていうのはてきたのもうあの這いつくばったからね、もうあの下れなくなっちゃう、しかもあのコントローラー持ってたからね、片手にね、片手分かる分かる、3メーターの棒はこれ買ってきたんだけどね、ここだからねこんな長いんだよ、せめてさせめて持ってきたんだからさ、そうこれが最後はそこにあの収めて、無用の長物だったけど、うん、でもこれがあるおかげでこういうとこでも、皆さんもしドローンなくして長い棒必要だったら言ってください、これお貸しします、香港から直送するそうです、うん、共用、これ高いの1万円ぐらいするんだよこれ、やりましたよ、ちょっとそのドヤ顔して、ロストしたドローンはこう回収するんだっていうドラ顔ね、ドヤ顔ね、これマジ海綺麗だよ今日、これ何この海の青さ、最高、あっさりと見つかったっていう意味じゃ私のとあまり変わらなかった、ほんとそうだね、でもプーさんはちゃんと座標プロットしてたから、うん、ほんと ここがねって言ったところにあったね、ということでベースに戻ってきました、今ねこれさっきあの救出地点でスイッチ入れようとしたらこう動いたよ、あれさっきさ喜びがありすぎてさ、そうだね、あのお前何電池変える前に動いたってこと、動いた、あれちゃんと動いたよこれ、さっきあの二度押しがうまくいってなかったのかもしれないね、片手でやってたしね、うん、うん、これ繋がんのかね、ちょっとやってみようか、機体の方サーチモードにしなくてもペアリング入る、いや多分これで、うん、失敗して諦めて、うん、あ来たペアリング、うん、来た、うん、来たで飛んじゃうと、来ちゃったね、ちょっと待って、でもそれペラがやばいんだよ、ペラ折れてるんだよ、だからあの遠く行かないでね、遠く行かない、うん、これあの垂直で1メートル上げて、あの先っちょは大丈夫だから、うん、あしまって、現在接続している機器では5回、あこれいいあれだね、何ちょっとメモとこいい、はい、いいよ、ジンバル動いてる動いてる、上は、あ、ジンバル上、上向き問題ないね、問題ない、全く問題ない、あと機体ということで回収できました、
実際の被害としてはね、ここのほらプロペラのこの位置、これが少し欠けたぐらい、あとはもう無傷ですね。で、10日ほど前8月27日にロストしたんだけど、そっから言うと十数日経ってんだけど、その間雨も降らなかったみたいで、もう機体も非常に綺麗、こんな感じで。で、ロストした時に装着してたこの H&Y かな、この、フィルター、これも問題なくついてるし、それから SD カードもちゃんと入ってて、電源も投入できました。で、実際飛ばしてみたら、まあプロペラがねちょっと一部損傷してるんで、長くは飛ばさないけど、上に1メーターほど上げて旋回したりっていうのはやって、それからカメラ部分の、この上下とか縦向きとかその辺も確認して問題なかったんで、まあ、機体としては正常な状態で回収できたかなと思います。でね、実際事故はどうやって起こったかというと、ちょうどその8月の27日かな、当日もああいう感じであそこにクルーザーが止まってると思うんだけど、あれを中心にマスターショットっていう自動撮影のモードを試したんですよね。で、まず飛ばして、かなり低い位置から飛ばして、まず、小さな半径で、サークルっていうこうずっとあれを円周で囲むようなモードで自動で撮って、その次こうずっと引いてきて、多分この辺まで引っ張ってきて、それでサークルっていうのをやったんですよね。それでそういう自動運転にあんまり慣れてなかったこともあって、これがずっとこうサークルで行く間に、あの山のどっか中腹、まあ多分40メーターぐらいかな、水面から言うと40メーターぐらいの位置に、まあある木にぶつかったと。で、当日はまあロストの GPS のその最後にまで捕捉してたところっていうのが分かるんで、その辺から上がっていったんです、上がろうとしたんですよね。でも、もうこれ見たら分かるけど、すごい崖なんですよね。あそこも崖っていうのはちょっと遠くて分かりにくいかもしれないけど、これまあこういう地層なんですよね。で、あれ見たら分かるけどね、ああいう感じでこういうのが続いてるんですよ、上まで。で、ただこういうちょっと砂地っていうか岩のとこ、岩がなくなって土のところもあったりして、その辺をこう這いつくばって上がったんだけど、上に10メーターほど上がるだけでもヒーヒーって、このままなんていうの、さらに事故の被害が、ドローンじゃなくて人間がなんか事故を起こしちゃったらまずいと思って、その当日はやめて、で今日は、来る前にもずっとそのロストの地図とか GPS データ、それから iPhone の、Google マップとかでだいたい確認して、まあ、あの辺にある。で、衛星写真見るとどの辺りが木が薄いかとかね、そういったこともわかるんで、実は今日はこのね、まずここに陣地を張って、であっちからずっと回って、で上をかなり上を通って、それで最後目的地にはちょっと下がるような、そんなイメージでそのポイントしてた、ここって思う Google マップでポイントした地点を目指したんですね。でずっとその辺はね、高い木じゃなくて長い3メーターの棒を持って行ったんだけど、そんなの全然必要なくて、自分の身長プラスアルファぐらいの木しかなくて、で引っかかってたところは実際には身長よりも低いぐらい 1.5 メーターぐらいのところにポンと引っかかってたようなイメージですね。ということで回収できたという、そんな感じですね。まあお騒がせしました皆さん、回収できたってことで、この映像を後でねアップしたいと思ってます。